れちょっと必要な瓦の枚数を数えて、うん。ちょっと瓦を取りに行きます。今日明日はなんとか天気が持ちそうだから結構いいチャンスかもしれない。瓦もなんか釉薬塗られててツルツルでさ、陶器みたいな、これがすごいんだよ。カート入れたい。いっぱい落ちてる。これもさ、一応漆喰なの、沖縄の伝統的なグレーに見えるけど、うん。白のやつよく見る色もちょっとグレーになってる。意味をなしてないね、これだと。わあ。それはまずい。あ、いってらっしゃい。気をつけて。はい。これを上げてみようかな。ご安全に。ご安全に。これつけなきゃいけないの。現場監督が怒られちゃう。現場監督。誰？全。全部。似てます、ハンモックに。これはいい？これ。いいよ。ご安全に。ご安全に。どこから？結構やられてる。すみません。でも結構これはだいぶまだ詰まってる音だから、まだいけるかなと思う。これも分厚いし、高さが。ちょっと気をつければまだいけるかなと思って。なるほど。こことかはもうダメ。軽いでしょ。これやられてるね。まだ延命ができるかと。
我が家の水はもう水道ついてないので、もうこの雨水だけで、もう基本この母屋の水をためるっていう感じで、まあだからもう単純に屋根に降ったやつが河原からこう落ちてきて、この下の雨どいで受けて、でこう来て、こう来て、でこっち合流して、こうでここに溜まると。だからここの地下に水がすげえ溜まってる。地下に水中ポンプを入れてて、それを一回上に持ち上げる。でまあ一回上に持ち上げると、あとはもうポンプとか使わずに、この高さの重みだけで各部屋とか離れと母屋に水を送ってるっていう感じで、なんかこっちに水位のセンサーを入れてたんだけど、これが壊れて、この上の水槽あるでしょ、あれにここからこうパーって線がいって、水位がこの水位まで減ったらまた水足して、ここまで行ったら止めてみたいな、これをやる機械をここ入れてたんだけど、ちょっとなんか安物だからすぐ壊れるからさ、ちょっとこいつは諦めようと思って、もう今手動でやってますね。スイッチ押して、ちょっとね、古くてね、そんな良くないね、固まってる。なんか接着剤的なやつ。やらがしっぽいやつが、ちょっと増えるだけでこうなっちゃうんだよ。どうしようかな。いいでしょう。上。ここが怪しいか。こじれ点的にって感じだね。乾きすぎるってのが良くなくて、均等に乾くのが理想でさ。だからこっちはめっちゃ湿ってるけど、こっちはめっちゃ乾いてるってなると、なんだか均等に乾かなくなっちゃうから、同じぐらいの湿り気が理想なんだけど、いつも直前に巻くぐらいしかやってないね。なんかな、ちょっと湿りすぎてるかも。濡れてんなってので、結構ストレスで、それが寝づらくもなっちゃうじゃんか。いつのタイミングでやらないといけないことで。ありがとうございまあとりあえず今回はこんなもんかな。やられてんのよ、シワに。やばいっしょ。こんな。でちょっと見極めながら、どこがどういう
感じかなっていうのを判断して、ちょっと補強を適切に入れていくっていう。一応最低限現状ここ入れとけばまあなんとかなるかっていうところは補強は実は入れてて、ここでつなげてて、あんまり避けたいんだけど、なぜかここでつないでて、これはもう当てにしてなくて、こいつは生きてて、であそこにこう立てたりとかさ、あっち側も立てたりとかで、こいつがなくてもまあ荷重が逃げるようなシワに、ほんとウェハースみたいになっててさ、やばいよ。食べられた。もうすごい。気の巣みたいに。ポロポロ。危ないね。やばいでしょ。これが。だから住んでた人が何回か、やべえと思ってこういうのを足したりとかさ、やってるっぽいなーっていう感じだね。こんなのとかも多分後から足してるよね。まあこれが現実ですね。沖縄の古民家。大変。まあこんな放置されてなければまあ食い止められるんだけどね、もちろん今。鶏小屋また。これもね、一応いいんだよ、この。うんちは窒素。こういう木材系は炭素が多いから、まあ、鶏小屋はうんちが溜まっていくじゃんか。だからこういうのとか混ぜていくと、ちょうどバランスが良くなっていったりとかさ。何でも使えますよ。もぐ。見て。違うものかと思ってた。なんか桃とは。ね。でもすごい美味しいよね。カゴ切ったなと思って桶持ってた。はいはい。もったいないよね。ちょっとわからないけど。そのまま食べるの？なんかわかんないけど、でも原種ってことはさ、桃の中国とかにもあるのかな。それがいいですか？赤いところがちょっとまだ甘いのかな。これ料理だったら、